が大学生だった頃、バイト先だったバーのお客さんの話です。Kさんはその店に割と来るお客さんで、当時20代後半の会社員。僕と同じ茨城出身の人でした。ちょうど今頃の季節で、ホタルが話題に上り、僕の地元は2、3年前までいっぱいいましたよ。俺の実家の近くじゃ全然見れないんだよな。いいな、ホタル見てえな、と話をしてたのです。1ヶ月ほど後、久しぶりに店に顔を出した K さんが、他のお客さんが引けた頃合いを見て、笑ってくれてもいいんだけど、と言ってポツポツと淡々とマスターと僕に語り始めました。僕と話をして間もなく、夏季休暇の K さんは実家に帰省したそうです。ある夜、やはりホタルが見たくなった K さんは一人で車で出かけました。同じ茨城といっても、 K さんの実家と僕の地元とはかなり離れていたため、 K さんは知り合いに聞いてホタルが見られそうな場所を教えてもらったのです。車で 3、40分ほどの距離にあるそこは、山のふもとの農村地帯でした。民家も一塊ずつまばらに点在するばかり。ぼんやりと月が出ていなかったらきっと真っ暗なのだろう。その代わり、ホタルは本当に結構な数がふわりふわりと飛んでいました。 K さんはできるだけ民家から離れた山沿いの道に車を入れて止め、家から持ってきたビールを飲みながらホタルを眺めていたそうです。風流だなぁとか悦に入って、そのままいい感じに酔った K さんはちょっと酔いを覚ましてから帰ろうとしているうちに、車の中でうたた寝をしたらしい。尿意を催して目が覚めた時は0時を回っていたそうです。車の外に出てアチションした後、せっかくだからホタルを捕まえて帰りたいと思ってさ、その道をちょいと進んだところにホタルがいたから、そーっと近くまで行って、その時見たんだよ。その道の左側は田んぼ、右側はそのまま山につながっている。 K さんが車を離れて歩いていったちょうど横に山に入る細い道があった。雑木林の中をまるでトンネルのように山に向かっている。山道？その道の奥の方で何かがふらりと動いた気がした。月明かりがまばらに落ちているとはいえ、林の奥はなお暗い。暗さに慣れた目で確かめようとしながら、自分の夜中にこんな場所に一人きりという状況に、突然猛烈に怖さが湧き上がってきた。ふらり、間違いなく見えた林の奥で動く人影のようなものが。寒気が走って全身にゾワッと鳥肌が立った。やばい、なんかわかんねえけどこれはやばいって思ったんだ。なのに体がすぐに動かないのよ。で、だんだんよく見えてきたんだよ。それがボロ切れのような布をまとった人のようなもの。それがふらりふらりと揺れながらゆっくりとこっちに近づいてくる。 K さんはやっと動き出した。だけど走って逃げ出したいのに体が言うことを聞かない。水の中にいるように足が重くて、渾身の力を振り絞っているのにギクシャクと歩くようにしか動けない。車に向かって全力で歩く。
嫌だ、嫌だ、嫌だ、嫌だ。パニックになった K さんは、心の中で叫びながら、後ろを振り返ったまま、懸命に道を戻ろうとする。雑木林の細道から、それが月明かりの中に現れないよう必死に祈りつつ、でもそれはやはりゆっくりと林から出てきた。それとの距離は明らかに縮まっていた。そしてはっきりと見えた。ボロ切れのようになった昔の狩人の衣装のようなものを身にまとい、顔には面だけど木の面には何も彫られてはいない。目の部分にも穴すら開いていない。面は縄のようなものでぐるぐる巻きに縛り付けられている。人間なら前なんか見えっこない。なのにそれはスーッと体を回し、悪夢のように正確に K さんの方に歩み出した。ほとりほとり、左足と右足をゆっくりと交互に踏み出していく。その度に体を不規則に揺らしながら、嫌だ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 。 K さんがやっと車に潜り込んだ時には、それがもし走ったのなら一瞬で追いつかれてしまうほどの近さだったそうです。ずっとエンジンかけっぱなしだった車をすぐにバックさせて、事故るんじゃないかってスピードで逃げ帰ったそうです。嫌だ嫌だ嫌だと心の中で叫びつつ、マスターも僕もさすがに笑い飛ばしたりはしなかったし、妖怪だ、のっぺらぼうだ、クスクスぐらいは言いましたが、逆に K さんも未だに怯えてたってわけでもありません。ただしそれ以来 K さんは東京でも残業で遅くなった会社など、ちょっとした暗がりや人気のないところでもビクッとするようになったらしい。アパートの部屋も出かけるときに電気をつけていくんだよ。じゃないと帰ってドアを開けたときにそこにいそうでさ。その後少なくとも僕が知る限りでは、 K さんは再びそれを見ることはありませんでした。